今回の問題、 SDN のアーキテクチャについて答えてください。ネットワーク上のルーターやスイッチが該当して、それらの機器のデータプレーンが機能する層のことを何々と言います。 SDN コントローラーが該当し、下のレイヤーを制御する役割の層のことを何々と言います。管理者が SDN コントローラーを制御するための層のことを何々層と言います。 SDN コントローラーとネットワーク機器間で発生する情報のやり取りのことを何々 API と言います。 SDN コントローラーと管理者が利用するアプリケーションとの間で発生する情報のやり取りのことを何々 API と言います。当てはまる言葉を考えてみてください。少し時間を置きます。それでは答えの発表です。ネットワーク上のルーターやスイッチが該当して、それらの機能データプレーンが機能する層のことをインフラストラクチャ層と言います。 SDN コントローラーが該当し、インフラストラクチャレイヤーを制御するための役割の層のことをコントロール層と言います。管理者が SDN コントローラーを制御するためのアプリケーションが該当し、 SDN コントローラーを操作するための役割の層のことをアプリケーション層と言います。SDN コントローラーとネットワーク機器間で発生する情報のやり取りがサウスバンド API。 SDN コントローラーと管理者が利用するアプリケーションの間で発生する通信のことをノースバンド API と言います。お世話になっております、マサルです。今回は SDN のアーキテクチャについて一緒に勉強していきます。アーキテクチャとは構造という意味です。 SDN とはどんな構造になっているのかというのを今回は勉強していきます。ここを勉強すればサウスバンドとかノースバンドとか、あのあたりが理解しやすくなると思います。それでは早速始めていきましょう。 SDN はインフラストラクチャレイヤー、コントロールレイヤー、アプリケーションレイヤーの3つの層で構成されています。それぞれの役割を見ていきましょう。インフラストラクチャレイヤーではデータの転送を行います。ネットワーク上のルーターやスイッチが該当し、それらの機器のデータプレーンがインフラストラクチャ層として機能します。次はコントロールレイヤー。コントロールレイヤーはインフラストラクチャレイヤーを制御する役割です。SDN コントローラーが該当します。またアプリケーションレイヤーとの橋渡しもしてくれます。次がアプリケーションレイヤー。アプリケーションレイヤーは SDN コントローラーを操作する各種アプリケーションが該当します。SDN コントローラーで利用するアプリケーションはベンダーが提供してくれたり、利用者が自作したりすることもできます。ユーザーはこのアプリケーションレイヤーから SDN コントローラーを操作します。先ほど勉強した3つのレイヤーは API を使って情報のやり取りを行います。 API はアプリケーションプログラミングインターフェースの略です。 API は外部とやり取りするための窓口のような役割だと思ってください。 API という窓口を作ることで、それぞれのレイヤーでの情報のやり取りが簡単にできるようになります。この API を使った情報のやり取りが2つに分かれます。サウスバンド API とノースバンド API です。サウスバンド API はコントロールレイヤーとインフラストラクチャレイヤーでやり取りされるプロトコルや API をまとめてサウスバンド API と呼びます。具体的にはサウスバンド API としてオープンフローがあります。ただもちろんオープンフローだけではなく、ネットコンフなどの別のプロトコルもあります。このような SDN に関わらず、従来の構成でも利用されるようなネットワーク機器を制御するためのプロトコルであるテルネットや SSH、SNMP などもサウスバンド API に含まれます。ちなみになぜサウス、南なのかというと、コントロールレイヤーから見て下にあるからですね。下にあるのでサウス、なので逆側、北にあるのがノース、北です。ノースバンド API はコントロールレイヤーとアプリケーションレイヤーでやり取りされるプロトコルや API をまとめたものを指します。ノースバンド API は具体的にこれというような標準的なプロトコルはありません。 SDN コントローラーを提供しているベンダーが独自に作成していることが多いです。多くの場合、 SDN コントローラーと SDN コントローラーを操作するためのアプリケーションが用意された端末は別々の場所にあります。なのでネットワークを使って通信することになります。最近では直感的に分かりやすい操作性を実現するために、操作する端末と SDN コントローラーは HTTPS を使って接続をすることが多くなっています。その際は REST API という API を利用します。 REST API は REST という設計思想にのっとった API です。 REST の思想ってなんだというように気になると思いますが、 CCNA の範囲からはかなり逸れてしまうので、
ざっくりとここでは説明します。 REST API の思想というのは、みんなが使いやすいようにシンプルに設計しましょうというような考え方です。標準化されているプロトコルのようにきっちりルールが決まっているわけではないので、思想という言葉を使って説明しています。それでは今回は SDN のアーキテクチャについて勉強しました。ここで少しお知らせをさせてください。私はネットワークを基礎から学んで CCNA を取得するためのオンラインコミュニティ、みんなの勉強部屋を運営しています。2023年何か新しいことを始めてみたいと思っている方、今年はネットワークの知識を一緒に学ぶのはいかがでしょうか。私たちの生活にインターネットは欠かせないものとなっており、エンジニアとしてネットワークは知っておきたい基礎知識となっています。コミュニティにはネットワークエンジニアの方だけではなく、様々な人が参加してくれています。職場以外のエンジニアの方と交流して情報交換してみるのもとても面白いと思います。興味を持ってくださった方は紹介動画、参加 URL を概要欄に用意しているので、ぜひご覧ください。それでは今回の動画のまとめです。 SDN のアーキテクチャについて答えてください。ネットワーク上のルーターやスイッチが該当し、それらの機器のデータプレーンが機能する層のことをインフラストラクチャ層と言います。SDN コントローラーが該当し、インフラストラクチャーレイヤーを制御する役割の層のことをコントロール層と言います。管理者が SDN コントローラーを制御するためのアプリケーションが該当し、 SDN コントローラーを操作するための役割の層のことをアプリケーション層と言います。 SDN コントローラーとネットワーク機関で発生する情報のやり取りをまとめてサウスバンド API と呼びます。SDN コントローラーと管理者が用意するアプリケーションとの間で発生する情報のやり取りのことをノースバンド API と言います。それでは今回は一緒に SDN のアーキテクチャについて勉強しました。今回の動画いかがだったでしょうか。もし今回の動画がお役に立てば、高評価チャンネル登録をしていただけるととても嬉しいです。それではまた次回の動画でお会いしましょう。最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。